皆さんこんにちは。会津アースの曽根です。白山というところに来ていますが、素晴らしい自然が広がっています。こんな自然大事にしたいですよね。ずっと未来に残していきたいと思っています。自分にできることから地球のためになることをやっていきたいと思っています。生分解性バイオプラスチックに取り組みました。でんぷんと乳酸菌という材料で物を作り上げて、社会に、実装していくということを会津から行って、会津で地球再生の合図をしていきたいと思っています。どうぞよろしくお願いします。